今回は泡家系ラーメンを作ります。濃厚な家系ラーメンをさらにクリーミーにした一杯です。今回もうまくいくのでしょうか。それでは動画どうぞ。
それではいただきます。チャーシューの作り方をいつもと変えてみたんですけれども、これがめっちゃうまいですね。この麺の仕上がりも最高でした。このスープ、想像をはるかに超えた美味しさです。マジでうまいんで、一回作ってみてください。最後までご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録よろしくお願いいたします。ごちそうさまでした。